お元気ですか、ボクシュミです。今回は BBM 千葉ロッテマリーンズベースボールカード2024の開封動画後編の9パック開けていきたいと思います。それではね、早速開けていきたいと思います。まずはね、後編の1パック目でございます。小野文也投手でございます。で、小島和也投手のカードでございます。こちらね、茶谷健太内野手の、キラでございます。すいません、カードがね、重ねていってしまいました。で、コルデオ投手でございます。はい、友杉敦樹内野手でございます。国吉勇希投手でございます。で、ダイクストラ投手でございます。2袋目でございます。東雄介投手でございます。種市敦樹投手でございます。藤原京太外野手でございます。キラでございます。横山陸斗投手でございます。カードでございます。高野修太投手でございます。で、沢村博一投手でございます。岩下大輝投手でございます。3袋目でございます。上田翔太捕手でございます。早坂音投手でございます。山本大人外野手のキラでございます。山口幸喜外野手でございます。これはコルデオ投手の、カードでございます。横山陸斗投手でございます。田中春也、投手でございます。4袋目でございます。大谷光投手でございます。澤田圭介投手でございます。で、中村翔吾外野手のカードでございます。友杉敦樹内野手のキラでございます。上田久斗内野手でございます。メルセデス投手でございます。かつて巨人にもね、在籍しておりました。今学ぶ投手でございます。5袋目でございます。池田ライト内野手でございます。フェルナンデス投手でございます。寺地雄星捕手のキラでございます。外内野手でございます。去年まで横浜に在籍しておりました。中森俊介投手のカードでございます。和田幸四郎外野手でございます。西村隆弘投手でございます。元日ハムでございます。6袋目でございます。福浦和也内野手の、これカードでございます。
松川光捕手でございます。石川慎吾外野手のキラーでございます。かつてね日ハムにも在籍しておりました。八木明投手でございます。中森俊介投手でございます。藤原京太外野手でございます。上田久斗内野手のこれカードでございます。7袋目でございます。秋山誠雲投手でございます。増田直也投手のカードでございます。横山陸斗投手のこれはキラでございます。井上誠也内野手でございます。小川流星内野手のカードでございます。小島和也投手でございます。西野雄二投手でございます。8袋目でございます。田村達弘捕手でございます。で山口光輝外野手のこちらね100枚限定のシリでございます。はい、ここに置いときます。はい、続けていきます。松川光捕手でございます。岩下大輝投手でございます。高野修太投手でございます。友杉敦貴内野手でございます。森良太郎投手でございます。で最後の9パックやっていきたいと思います。ポランコ外野手でございます。かつて巨人にもね在籍しておりました。で山口光輝外野手のカードでございます。こちらがね通常版でございます。で佐藤俊也捕手のキラーでございます。国吉祐希投手でございます。横山陸人投手でございます。小島和也投手でございます。そして最後は友杉敦貴内野手でございます。以上で BBM 千葉ロッテマリーンズベースボールカード2024の開封動画後編の9パック終わりたいと思います。はい、次はですねこちらをね紹介したいと思います。 BBM 横浜 DeNA ベイスターズ2024の開封動画をやっていきたいと思いますので、ね、ベイスターズファンはねぜひ見に来てください。よろしくお願いいたします。また、サブチャンネル僕の料理チャンネルでは、夕飯動画と、毎週水曜日にやっております、試食動画、あとは気まぐれで、チョコボールチャレンジなどをやっておりますので、興味のある方はそちらもぜひ見に来てください。よろしくお願いいたします。はい、以上でございます。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録をするかしないかは皆様にお任せいたします。ありがとうございました。